ジュラ紀の大地には、見上げるほど巨大な恐竜たちが、のっしのしと歩いていました。首の長い巨人たちの、まさに黄金時代です。その繁栄を受け継いで、恐竜の物語はいよいよ最後の時代へと入っていきます。白亜紀。恐竜たちが最も栄え、そして最後を迎える、長い長い時代の始まりです。前回までのジュラ紀の物語に続く、新しいお話を始めましょう。白亜紀が始まったのは、今からおよそ1億4500万年前のことです。ここから恐竜が姿を消すまで、実に8000万年近くも続く、とても長い時代でした。恐竜の歴史の中でも、一番種類が多く、一番賑やかだった時代です。私たちがよく知る有名な恐竜の多くも、この白亜紀に暮らしていました。そしてこの時代、地球には、それまでの世界にはなかった、全く新しいものが現れます。それは花です。今では、野原にも庭にも当たり前のように咲いている花。実はこの花が、恐竜の時代の後半になって、ようやく地球に広がり始めたものだったのです。少し意外に思えるかもしれませんね。花が咲き、大陸が形を変え、羽毛をまとった小さな恐竜たちが現れる。白亜紀の始まりは、世界そのものが大きく生まれ変わっていく時代でした。第1話では、その新しくなっていく世界を、ゆっくりと巡っていきます。まずは、恐竜たちの暮らす大地が、どう変わっていったのかから見てみましょう。ジュラ紀のところでお話ししたように、大昔の地球には、パンゲアという一続きの巨大な大陸がありました。それがジュラ紀の間に、北と南、二つの大きな塊へと割れ始めます。白亜紀に入ると、その分裂は、さらに勢いを増して進んでいきました。北側の塊は、後の北アメリカや、ユーラシアになっていく大地です。南側の塊は南アメリカやアフリカ、インド、それに南極やオーストラリアへとつながる大地でした。この南のまとまりをまとめてゴンドワナと呼びます。白亜紀はこの大きな2つの陸がさらに細かく分かれていく時代だったのです。大陸と大陸の間には海がぐんぐん入り込んできました。ジュラ紀に生まれたばかりだった大西洋は白亜紀の間にどんどん幅を広げていきます。南アメリカとアフリカも少しずつ離れ離れになっていきました。かつて一つだった大地がいくつもの島のように分かれていったのです。大陸が海で切り離されると、そこに暮らす生き物たちも互いに行き来ができなくなります。すると、それぞれの大陸で恐竜たちは別々の進化の道を歩み始めました。同じ恐竜の仲間でも、南の大陸と北の大陸とでは、だんだん違う姿へと変わっていったのです。これは、白亜紀という時代を知る上で、とても大切なポイントです。分かれた大陸それぞれが、いわば別々の実験場になりました。南には南の、北には北の、その土地ならではの恐竜たちが育っていく。白亜紀の恐竜が種類豊かなのは、この大陸の分裂と深く関わっているのですね。さて、いよいよ花のお話です。その前に、それまでの植物のことを思い出してみましょう。ジュラ紀の森を埋めていたのは、シダやソテツ、イチョウ、そして背の高い針葉樹たちでした。実はこれらの植物は、どれも花を咲かせません。恐竜の時代の前半、地球には
まだ花というものがなかったのです。花のない世界。今の私たちには少し想像しにくいかもしれません。緑はあっても、色鮮やかな花びらはどこにもない。そんな世界が何億年もの間続いていました。ところが、白亜紀の初め頃、その景色を塗り替える新しい植物がそっと現れます。花を咲かせる植物の仲間です。花を咲かせる植物は、それまでの植物にはないうまい仕組みを持っていました。一つは、種を実の中にしっかりと包み込んで守れること。もう一つは、花で虫を呼び寄せて、効率よく仲間を増やせることです。この二つの工夫が、後に、花を咲かせる植物を大成功へと導いていきます。はじめのうち、花を咲かせる植物は、まだほんの少数派でした。広い森の隅っこに、ひっそりと生えているような、目立たない存在です。周りは、相変わらず、針葉樹やシダの世界。この新入りが、やがて世界を塗り替えていくとは、まだ誰も想像できないような、ささやかな始まりでした。ところが、白亜紀の半ば頃から花を咲かせる植物は、驚くほどの勢いで種類を増やし、広がっていきます。あまりに急な変化だったので、後の時代のかの有名な学者ダーウィンでさえ、これを頭を悩ませる謎と呼んだほどでした。花はなぜこれほど一気に世界に広まったのか、今も研究が続く大きな問いです。花を咲かせる植物には、他の植物にはない強みがありました。多くのものは成長がとても早く、育つのに時間がかかりません。荒れた土地にも素早く根付き、次々と花を咲かせ、種を残していく。この身軽さと速さが変わりゆく白亜紀の世界に見事に合っていたのですね。こうして白亜紀の大地は少しずつ色を帯びていきます。緑一色だった風景に白や黄色、赤紫の花々がポツポツと点を打っていく。今の私たちが見慣れた花の咲く景色。その原型が恐竜たちの見上げる空の下で静かに生まれ始めていたのです。花が増えていくと、その花をめぐって生き物たちの関係も変わっていきました。花は甘い蜜と目を引く色や香りで虫たちを誘います。虫は蜜をもらいにやってくる。その時、体にくっついた花粉を知らないうちに別の花へと運んであげているのです。花にとって虫に花粉を運んでもらえるのはとても都合の良いことでした。風任せに花粉を飛ばすよりずっと確実に仲間へ花粉を届けられます。こうして蜜をもらう虫と花粉を運んでもらう花との間に持ちつ持たれつの見事な協力関係が生まれていきました。この関係の中で花と虫は互いに姿を変えていきます。蜂や蝶の仲間が花の蜜を吸うのに都合の良い体へと進化していく。花もまたそうした虫を呼びやすい形や色へと変わっていく。花と虫が手を携えるように進化していったのです。変化の波は恐竜たちにも及びました。地面近くには花を咲かせる植物が柔らかな葉を茂らせます。背の高い木の葉しか食べられなかった時代とは違い、低いところにもみずみずしい食べ物が増えていきました。植物を食べる恐竜たちにとって新しい食卓が広がったのです。花が咲き、虫が集まり、
それを食べる生き物が集まる。白亜紀の生態系は花の登場によってより複雑でより賑やかなものへと作り変えられていきました。世界は色も香りも生き物のつながりも丸ごと新しくなっていったのですね。さて、変わっていったのは植物の世界だけではありません。この白亜紀の初め頃、恐竜たち自身についても驚くべき事実が近年になって明らかになってきました。その手がかりが見つかったのが中国の東北部に広がる白亜紀前半の地層です。この地域では大昔にたびたび火山が噴火し、細かな火山灰が辺りの生き物を一気に包み込みました。そのおかげで生き物の体が潰れることなく丸ごと地層に閉じ込められたのです。骨だけでなく普段は化石に残らない柔らかい部分まで残る。世界でも稀な奇跡のような場所でした。そこから見つかった恐竜の化石には、これまで誰も予想していなかったものがはっきりと残っていました。羽毛です。骨の周りに細い綿毛のようなものや、はっきりとした羽の跡がくっきりと刻まれていたのです。この発見は世界中の研究者を驚かせました。その一つがシノサウロプテリクスという小さな恐竜です。体の大きさは犬ほどしかありません。2本の後ろ足で歩くごく普通の小型の恐竜に見えます。ところがその体は頭から長い尾の先まで細い綿毛のような羽毛でふんわりと覆われていたのです。これはとても大きな意味を持つ発見でした。羽毛は鳥だけが持つ特別なもの。長い間そう考えられてきたからです。ところが空も飛べないごく普通の恐竜が羽毛をまとっていた。羽毛は鳥が生まれるよりずっと前から恐竜たちの体に備わっていたのですね。中にはさらに驚く恐竜もいました。ミクロラプトルというカラスほどの小さな恐竜です。この恐竜は前足だけでなく後ろ足にまで長い羽を蓄えていました。まるで4枚の翼を持つような姿です。木から木へと羽を広げてふわりと滑空していたと考えられています。羽毛の化石からは思いがけないことまで分かってきました。羽毛の中に残された色の元になる小さな粒を調べると、その恐竜が生きていた時にどんな色をしていたのかまで推測できるのです。ある恐竜は尾に明るい色と暗い色の縞模様があったことも分かってきました。では恐竜たちは何のために羽毛を持っていたのでしょう。まず考えられるのが寒さを防ぐための暖かい綿毛としての役目です。他にも鮮やかな羽で仲間へ自分を見せるため、あるいは身を守るためだったかもしれません。羽毛の使い道については今もいろいろな説が語られています。そしてこの羽毛こそが恐竜たちを全く新しい世界へと導いていきます。空です。ジュラ紀のところでお話しした羽毛を持つ始祖鳥を覚えているでしょうか。恐竜と鳥の間をつなぐ生き物の物語は、この白亜紀にさらに大きく花開いていきました。白亜紀の初め頃には、始祖鳥よりももっと鳥に近い生き物たちが次々と現れます。中国の同じ地層からは、羽毛と翼を持ち、上手に木々の間を飛べたらしい小さな鳥の仲間も見つかっています。恐竜から鳥への歩みは
この時代にぐっと進んでいったのです。もっとも、この初期の鳥たちは、今の鳥とはまだ随分違っていました。くちばしには鋭い歯が残っているものもいて、翼の先には恐竜の名残の鋭い爪がありました。鳥でありながら、まだ恐竜の面影を色濃く残していたのですね。こうして見てくると、恐竜と鳥の間にはっきりとした境目を引くのはとても難しいことがわかります。羽毛を持ち、翼を得て、少しずつ空へ近づいていく。その長い連なりの中に鳥は生まれてきました。鳥は恐竜とは別の生き物ではないのです。羽毛をまとった小さな恐竜たちが木々の間を飛び交い、やがて大空へと羽ばたいていく。地上を巨大な恐竜が歩く一方で、その足元の森では鳥たちの物語が静かに始まっていました。白亜紀は空の主役が大きく入れ替わっていく時代でもあったのです。ここで第1話を振り返ってみましょう。白亜紀に入ると大陸はさらに細かく分かれ、南と北で恐竜たちが別々の道を歩み始めました。大地には花が咲き、虫が集まり、世界は色と香りを帯びていきます。そして森では羽毛をまとった恐竜たちが空への一歩を踏み出していました。花が咲き、大陸が分かれ、恐竜たちが空へ向かう。白亜紀の始まりは恐竜の時代の中でも世界が最も大きく生まれ変わったみずみずしい幕開けでした。これまでとは違う新しい舞台がすっかり整ったのです。そして細かく分かれた大陸のそれぞれで恐竜たちは思い思いにその姿を大きく変えていきます。とりわけ南の大陸ではこれまでの記録を塗り替える途方もない巨人たちが育っていきました。陸の上で暮らした史上最大級とも言われる生き物たちです。次回はその南の大陸、ゴンドワナへとご案内します。見上げるほど巨大な首の長い恐竜たち、そしてその巨人に挑む大型の肉食恐竜たち、白亜紀の南半球で繰り広げられたスケールの大きな物語をたっぷりとお届けします。世界が新しく生まれ変わった白亜紀の幕開け。次はいよいよその世界に登場した巨人たちの番です。またご一緒できたら嬉しいです。ここまでのお付き合い、どうもありがとうございました。